ムルトです。今日は側柱のコツをさらっとね、解説していきたいなと思います。側柱ってね、まずこの踏み込みジャンプのこの時点で、実はちょっと体をひねろうとしているわけ。体をひねりながらジャンプ側転みたいな感じなんだよね。で、あとは本当に側転みたいに、腰をぶん回すみたいな感じ。足振って、なんか自動的に腰がね、ビュンってなっているっていう人も多いんじゃないかなって思うんだけど、違うのよ。自動運転じゃなくて、あくまでオートではなくて、マニュアルでぶん回すのね。で、ここのぶん回し方がわかりません。感覚がわかりません。できませんっていう人は、側転自体を見直した方がいいわけ。例えば女側柱だったら縦向きの側転ね、本当にこの側転を早くやろうっていう気持ちでぶん回してる時の感覚が全く一緒なわけ。すっげえ似てる形で、エアリアルのさ、横向きの側柱であれば本当に横向き側転をぶん回してる時の感覚とかぶん回し方と同じなわけ。そこら辺を強化するといいんじゃないかなって思います。